はい、ウェールランドの星野です。この時期になってくるとですね、皆さんエアコンの暖房をよく使われているかと思うんですけども、どうしてもエアコン暖房ですと、風が気になる、乾燥が気になるという方多いと思います。自然素材の家、ビオで採用している暖房はですね、パネルヒーターをメインに、使っております。今はですね、パネルヒーターも様々な形状のもの、用途のものがありまして、このように洗面所にタオル掛けを併用しているようなパネルヒーターもあります。風を起こさない、乾燥をさせない、柔らかい暖房で健康的な暮らしをしてみたいなという方は、ぜひ自然素材の家、ビオでご検索ください。